るやん。あれ汗かいてるわ。これがみかんでるのこれがみかんでるの表面張力でやっていいねんて。これね。幸せもいなくさのみたいな。
猫カフェ？ピン置いてある。なかったかな。なんか神戸のさ。1127番のお客様お待たせしました。